そろ名前が欲しいのじゃ。は？名前がないと悪空の者たちも呼びづらいじゃろ。そんなことで呼び出したの？そんなこととは何ですか。我らにとっては一大事でありますぞ。別に真のままでも。いやじゃ、主のつけた名前が良い。私もですわ。じゃあとりあえずクモさんとかクロちゃんとか。お断りします。美しい名前をつけていただきたく存じます。名付けは私が先じゃ。最初の都議を譲る権を保護にするぞ。都議？まさかよ都議。とにかく私にみなぎる名を。名前ね。ふーむ。ワクワク。だんだんに思いつかないのですか。泣くほど。わかったよ。よし、ともえだ。ともえ。うん、僕が知ってる一番勇敢な女武士の名からもらった。女の侍がおったのですか。おう、トモエの名確かにいただきましたぞ。あれ、なんか光が。与えられた名に応じて力が増すのじゃ。それって力を最大限に引き出す名前とかあるんじゃないだろうな。もちろんありますぞ。先に言えよ、重要なことじゃん。いいのじゃ、主が本当につけたい名の方が私は嬉しい。いや、だけど。次は私ですわね、旦那様。旦那様、他の呼び名を探してください。命令です。命令だなんて。それと名前ですけど、名付けの法則とかあるなら教えてもらえます。ダメでございます。自然に選ばれた名前が良いのです。わかったよ。じゃあ、今までの彼女はずっと空腹マイナスしかなかった。満たされた今はゼロからのスタートだ。だから今後君はミオを名乗れ。ミオ。僕の生まれた国でゼロを表す文字に僕が得意な水属性の文字を加えた名だ。慎んでお受けいたしますわ。ゼロに主人の属性の文字ってことは、私を主人色に染めてくださるってことかしら。いや違うから。ミオミオ。おー